痴漢だってよ犯人は高校生らしいぞほんとかおいあそこの冴えない感じの高校生怪しくないか慌てるところが猛烈に怪しいぞ逃げたぞますます怪しい迷惑防止条例違反で捕まえろ お姉さんお姉さんあん。はいこれってもしかしてナンパはあめんどくさいなお姉さん超バネっす超疲れてないっすかこのツボ買うと疲れも一発っすよツボツボの押し売りさらにめんどくさいえいええ、あの大丈夫です 大丈夫ってことは買ってくれるってことっすねあざーっすいいいえあの急いでますので大丈夫っす10分くださいガチでお姉さん口説きますんでお願いしますうんせっかく仕事が早く終わったのに本当面倒だわあの本当に結構ですから 結構そう。結構なものなんすよ。これ、それをお姉さんには特別に。うん。なんでこんな目に遭うのよ。面倒だけど。叫んだ方がいいみたいね。ー誰か助けてくださーい。あ<っ>なんでいきなり叫ぶんすか？これマジで疲れとか一発。 な何だこの人私の悲鳴を聞いて駆けつけてくれたの素敵おいガキ人の商談邪魔してんじゃねえよそんなことねえわこのパーネーツボ買ってくれるってねえお姉さん

改めてお礼をさせてください私は綾瀬ゆかりと言いますあなたのお名前はさえない高校生君さっきの痴漢の目撃証言にぴったりだな 今の時代にこんな王子様キャラが実在しているなんてはあ素敵な男の子。